はい、良い風景です。エースコンバット5の実況プレイ、多分9回目やりますか。なんか和平交渉が頓挫したってことで、このゲームの実況プレイもまだまだ続けられそうではありますね。前回の積み荷っていうのは大統領だったんですね。なんかどこの政治家かなと思ったけど、なんかアークバードを、建造した時に関わったその時の大統領なのかな、それとも現大統領なのか分かんないんだけども。そういえばあの大統領自ら飛行機を、じゃなかった、飛行機だったかな、あのテロリストを相当する映画ありましたね。エアフォースワンだっけ、なんかそんなの思い出して、なんかいい声の大統領だったけど、憎しみの始まりなんすか、ただならぬ感じだな。いよいよ我が軍は敵ユークトバニアに対して大規模な反攻作戦を開始する。この作戦が完遂されれば、二度とユークごときに我が本土を蹂躙する屈辱を味わわされることはない。作戦の目的を伝える。それはユークトバニア本土侵攻である。ユークトバニア、バストーク半島への大規模上陸作戦を開始する。本作戦は以後フットプリント作戦と呼称する。オーシア陸軍第一大隊と第二大隊から選抜された陸上部隊が A、B、C、D、4つの中隊に分散、揚陸艇で海岸へ向かう。上陸後各中隊は所々に設けられた拠点を各個撃破、その後合流し最終目標である要塞の制圧を目指す。沿岸部に設置されたユークトバニア軍の防御陣地は非常に強固であり、航空攻撃のみでの突破は困難であると分析されている。したがってこのフットプリント作戦では地上部隊との連携による調整攻撃を実施、敵防御陣地の無力化を図る。地上部隊からの要請に応じ指示された地点に的確な航空攻撃を行い、地上部隊の進軍を支援せよ。悪天候の中ユークトバニア守備兵力からの激しい応戦が予想される。地上部隊を支援し、統治下と防御壁に守られた要塞に一人でも多くの兵を到達させよう。なるほどね。拠点を攻撃すればいいってことかな。じゃあ A10 でやってみるか。サンダーボルト2で。では諸君の健闘を祈る。そうか、まあ、一応航空機新しいの出てないもんな、多分な。ね、これ使ったんですよね前回。これでいくか。まあファルクラムの出番ではない気がするんだけど、ね、どうしようか。これも使ってみたいんですよね。これは対空性能高いですね。エアトゥエア59って書いてありますけど。よし、じゃあ A10 もう一個買っちゃおうか。よーし、じゃあスタートミッションやってみるか。じゃあ A10、 私の機体を選んでください。 F20A にしてもらおうか。隊長、俺はドイツで上がるんだ。 A10 がもう一個あったよね。隊長、どの機体にすればいいんですか。お前はこれに乗ってくれ。あ、だけど別のやつでしようかな。たまには経験値貯めるみたいな感じでこれがいいか。でもこれ対艦ミサイルだよな。あんまり意味ないんだけど対艦ミサイル今回あっても。そうか、じゃあこれでいいか。この編成で上がるんだな。モード出撃。さーて、サンダーボルト2は、活躍できるのか。果たしてこのゲテモノ機体で。ブレイズ、離陸を許可する。よしよし。なんか今画面ブレちゃってすいませんね。よーし、行くぞ。レイズ、行動制限を解除。危機の幸運を祈る。
なんか下にいろいろ日付とか書いてありますけど。暗いな。テレビ、お前に話しておくことが。バッテリー。敵は目の前だ。スコット、おしゃべりは後だ。これ硬いんじゃなかったかな。ちょっとどうだろう、一発落ちるか。4つの渋滞が各ビーチより上陸する。無理か。上陸支援開始。おっと、こちら B 渋滞、これ使えるか。ビーチ到達まであと少し。行け、スエ。基地はもう少しだ。粘土の空気を一歩たりとも慌てるのか。元だ、ボートをこれ。これ硬いんじゃない、このバッテリーってのは。こちら A 渋滞、上陸に成功。ちょっと遅すぎた。まだまだいますね。じゃあ、左の。敵に発見される時、負傷者が出たらすぐに報告しろ。こいつのバッテリーか。ここを迂回すると背後を取られるぞ。部隊の上陸を確認。こちら B 中隊、防御陣地からの砲撃が激しく攻め上げているところだ。上空からの攻撃で彼らの攻撃を止めつけ、何だそれ。その間に突撃する。バンカー、ちょっと待って、ちょっとミスってる、ミスってる。あ、山に当たったんか。そう、あ、今話しかけるんじゃない。よしよし。おっと、チェイス悪いんしよ。ちょっと待って、 SAM 撃墜したよな。ちょっと判定します。ちょっとこいつは危険だから。よし、ブレイズ、ミサイルを回避。回避したら喋ってくるな。こっち被弾してますね。どうだ、当たるか。よしよし、これ山の向こうかな。防御陣地は航空攻撃では一時的にしか沈黙させられない。あ、そう。地上部隊の攻撃があって初めて陥落させられる。そうかそうか。バンカー、これ傷ついてるな。山が邪魔すぎるぞ。よーっと危ねえ危ねえ。あ、ロックオンしてない。そう、そう、ミサイルこいつに相手に4発無駄にしたぞ。しょうがない、今度くせやるぞ。ん、あ、倒されたやれやれ。正面の地上目標をやりたいんだが、コントロールタワー、ジャクシェイサー使うか。これ複数の目標に攻撃できるんじゃなかったか。できますね。よーし、いいぞ。そうだな。あの時のミスターツミがそうだったんだな。落ち着いてもいいと思ったんだぜ。もっと。ちくしゃ、こんな腰抜けだったとはな。
これ山の向こう。ちょっと攻撃するのやめよう。わーっと撃たれた撃たれた撃たれてる。よしやっちまうぞ。使おうか。よしさ強いね。 A 点強いじゃないか。そうだ、A 点だ。引き継いとこう。まだいますね。こっちは当たんない。ちょっと待って。あそこのどっちかまで走るぞ。上空からの爆撃を要請する。少ない。よし。今度こいつか。自信がなくなってきたな。ちょっと待って。ちょっと位置が重要ですね、これ。山が邪魔になって。当たらん。後続の部隊が見えない。進撃しすぎだ。よし、赤と黄色で。まだ残ってるな。おっと、怖い怖い。写真とは少し地形が違うな。作戦変更だ。ちょっと待って。オッケーオッケー。ここじゃ当たんない？ちょっと向こうに帰るからね。この後ろのやつじゃない。いやしかしこうスピード出ないね。各社へ敵火点へ制圧射撃を行え。どうかな。目標命中。低いね。山の向こうだな。どうかな、当たる？副長は軍防会議だぞ。構わないぞ。あんな奴の命令が聞けるかよ。航空機 A 点水しとくか。およしよし、あ、敵が合ってなかった、味方が倒した。航空機の前に、ん？なんか言ってた？何？いや、ちょっと喋りづらい。ヘリじゃないかこれ。おっとミサイル一発戻した。こちら D 中隊のとある兵士、頼みがあるんだが、うちの鬼隊長を上から爆撃してくれるか。もう殴って叩いてんじゃねえか。でも撃墜してやるよ。分かった。では今から爆撃ポイントを。おい、ここは制圧する。支援に感謝する。下に仲間がいるってのも悪くないな。残りの防御陣地はさっき。攻撃ヘリってやっちゃうか。 A と B 中隊が防御陣地と対峙中。ん？そうか、攻撃ヘリの前の後ろ。俺の兄貴がいるんです。バカ、そういうこと早く言え。どうだ、防御の警戒。奇襲で全部同じ。おっと A 点か。ロックオンされてんぞ。ん？ちょっと待った、地上の方が先だけど A 点やっちゃうか。支援要請、支援要請。爆撃機の隙を見て C と D 中隊が突撃する。敵の体勢が整う前に攻撃せよ。よし、じゃあ航空機気づいてるぞ。A 点じゃないか。補助方向に敵戦車、距離800。ガンの射程内。くそ、当たらん。
うわースピード出ないと。よし、こいつね。ちょっと待って、ちょっと待って。あっとダメだダメだ。よし、じゃあこれで反転して。よーし。火力が低下している。いいね、A 点。こちら指揮所、兵を200進めろ。じゃあ航空機。おっと、戦闘機じゃないか。戦闘機っていうか、あいつはマルチロール機なんだっけ。注意、レーダー照射を受けている。ちょっとこいつは分が悪いぞ。エッジ、フォックス2。かなり分が悪いんですよね、これ。隊長が最前線まで来ているそうだ。こんな場所に隊長がな、やられちまうぞ。同じ地獄でご一緒とは嬉しい限りだ。よしよし、ちょっとテイクで侵入した方がいい。戦闘機をちょっと撃墜するのはこれ大変なんだけど。ちょっと待って。A 点倒したぜ。おっと、また2体なのか。できれば基準とか倒したいね。おっと、誰か倒したぞ。これ何、これ、何て書いてある、これなんだ、これ戦車か。ダメだ。なんか永瀬ちゃんで褒められたけどさ。よーし、よし、ちょっと航空機邪魔だね。どうすか。隊長の指示通りに動け。そうすれば生き残れるぞ。チョッパー奇襲である。どこ、航空機狙いになります。ちょっとミサイルの、おっとっと、ミサイルが少なくなってきましたね。機銃使っていこう。うわーっと、敵の防御火力が低下してきた。あと少し。よしよし、ちょっとこれは狙いづらいぞ。私も彼らを信じる。おっと、私援要請。第三小隊を側面より投入しろ。隊長のミサイルが命中。ちょっと待って。これまでの満票目を返上しろ。あと地上目標こういるから、そいつを。おっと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 、行き過ぎた。ミスター。ミサイルかなり無駄打ちしてますね。後ろか。よしよし、任せとけ。うおっと、怖い怖い。航空機無視した方がいいかな。機銃で。おっと、誰かやってくれたみたい。ミサイル全部撃ちよう。全ての防御陣地は沈黙。要塞内は我々が完全に制圧した。聞こえているか、空軍。君らの支援には本当に感謝する。これで一段落だ。で、話ってのは。おい、スコット、
テリー、胸ポケットを見ろ。お前、お守り忘れただろ。なんてこった、俺のラッキーアイテムだ。なぜ言わなかった。弱腰になると思ったな。まあ、これに頼らなくなればお前も一人前さ。いやー楽しかったですね、今回。いやーいいですね、サンダーボルト2。いやーこれ面白いな。ちょっとリプレイ収録しようかな。激戦の末、上陸部隊は目標の要塞を完全に制圧した。このフットプリント作戦の成功により、ユークトバニア南東部沿岸一帯を確保した。ユークトバニア領内における今後の作戦展開にあたって、この要塞を第一の拠点とすることが決定された。防御陣地の構築が終了次第、最終目標を首都シーニグラードに向けた進軍を地上軍が開始する。はいはい、ランクは B みたいですね。そっか、まあしょうがないかな。おし、新機体結構いっぱいですよ。本ミッションで勲章を授与されました。ストーリーの進行上必ず手に入るってやつかな。じゃあ、今回は、なんだっけ、クリア後の伸びみたいなのないみたいだな。セーブして、新機体楽しみっすね。いやー、マジ楽しみ。はい、というわけで、ご視聴ありがとうございました。